皆さんこんにちは、エペボーチャンネルです。いつもエペボーへの投稿閲覧誠にありがとうございます、昨日はですね、都内銀座のサイゼリアにてですね、ランチミーティングを開催いたしましてですね、ノンアルコールの麦ジュースをなめなめしながらですね、とっても有意義なですね打ち合わせしてまいりました。そしてですね、都内で、その勢いでですね、動画編集とですね、エペボーニューステッカーのコメントを書きましてですね、自宅戻ってきてから、3名の、方々、にですね、エペボーニューステッカー、発送させていただきました。実は昨日からですね、もう2月、の投稿者様分にようやく追いつきましたのでですね、と思ったらですね、今日と明日でね、もうね、2月が終わりということでね、もうちょっと急いでね、発送していきたいと思いますので、今日もね、新規発投稿お待ち、投稿ね、お待ちして、おります。そしてね、昨日、レントさんからですね、届いたぞということでね、ありがたい、投稿いただきました。マイギターとね、それからステッカーとね、缶バッジも写っておりましたけども、こういう投稿もね、とってもありがたいです。ありがとうございます。さて、昨日のね、新規発投稿をですね、ご紹介したのは、アマリーさんのね、ベース用のボード、ビリーシーンが大好きということでね、Twitter でもね、情報発信されてるみたいですけども、実はすでにね、このビリーシーンのシグネチャーモデルがね、とっても珍しかったので、フェボーチャンネルの方でね、もうすでにご紹介済みのボードなんですけれども、改めてね、ご紹介させていただきました。そしてね、同じベース用のボードということでね、佐々木さん、MS3 でね、制御されたかなり大型のね、ベース用のボードなんですけども、こちらね、今回、また新たに投稿いただいたのは、詳細解説をね、わざわざしてくださったので、ぜひともね、皆様方もチェック、コメントをね、拝見していただきたいと思います。そして、バナー広告ですけど、コルグさんのね、ペダルチューナー部門でね、2年連続、エフェボーアワードでね、ナンバーワン取得の、このピッチブラックミニの、バナー広告、昨日でね、実は終わりだったので、ちょっと記念に載せてみました。終わりというのはですね、入れ替わりでですね、コルグさんが取り扱われているですね、ワービックというベースあるんですけど、こちらのですね、ロックボードというサプライ品のですね、こうブランドがあるんですけど、このペダルボードのですね、まさにペダルボードですね、のバナーが新しく、差し替わりましたので、こちらね、ご紹介していきたいと思いますけども、微妙なね、この傾斜、踏みやすいように、ね、傾斜がついていて、おそらくね、このパワーサプライをね、仕込めるこの、適度なこの穴っていうんですかね、格納スペース、そしてね、こうそこのところにね、こう網、ボードのようにですね、こうなんか結束バンドで祝えられるようにしてるんですかね、こういう配慮がなされたですね、でまた軽量化にもね役立ってると思うんですけど、この新世代のボードこれいいなというふうにちょっとね思いました、ということでね、コルグさんが取り扱いのねこのワービックのペダルボードシリーズ、ぜひともね、バナークリックして情報ゲットしていただきたいというふうに思います、それではね本日も元気にこれから、都内に向かっていきたいというふうに思います。皆様方もね、フェボーの方本日、投稿閲覧、楽しんでいただきたいと思います。ありがとうございました。